一斉さん、お疲れ様です。お疲れ様です。朝から大変ですね。大変ですね。何の木ですか？これリンゴの木なんですよ。焚き火で使う木ですか？そうです。焚き火に使う木です。もうこんなまだまだたくさんあるんですけど、頑張りましょう。えいえいおー。終わりましたね。やっと終わりましたね。お疲れ様です。この木が乾くまであと1年ぐらいあるので、また1年後この木を皆様にご提供いたしますので楽しみにしててください。お疲れ様でした。お疲れ様です。